上自衛隊の護衛艦も活動しているアフリカ沖の航海で、アメリカ海軍の駆逐艦がミサイルを迎撃したそうです。このミサイルは、イエメンの武装組織から発射されたとみられますが、詳細は不明です。仮に同じようなことが起きたとしたら、自衛艦は撃ち落とすことができるのでしょうか？今回、詳しく見ていきます。2023年11月15日、アフリカ北東部とアラビア半島に囲まれた航海で活動中だったアメリカ海軍の駆逐艦トーマス・ハドナーが、アラビア半島南端のイエメンから発射されたミサイルを撃墜しました。これが初めてではありません。実は、この地域では、前月にも、アメリカ海軍の駆逐艦カーニーが、イエメンから発射された複数の巡航ミサイルなどを撃墜しているのです。こうした攻撃を仕掛けているのは、イエメンで活動している反政府勢力フーシ派です。正規軍と同じような各種長射程ミサイルを保有している彼らは、隣国サウジアラビアなどにもミサイルを撃ち込むなど過激な活動を続けています。では、どうしてこうした活動ができるのでしょう？背後には、イランの存在があるのです。アメリカは、1978年、昭和53年のイラン革命の頃から、アメリカとは因縁があります。革命の指導者だったホメイニ氏は、親米政権を追い出し、イスラム教による政権に変えました。今でも、イランは強力なイスラム教政権です。ちなみに、アメリカが、イランの隣国イラクへ援助を続けていたのは、ホメイニ氏に対する反感からでした。しかし、アメリカからの援助で力をつけたサダム・フセインが軍備を増大し湾岸戦争を起こした事実も忘れてはいけませんね。さて、アメリカと対立しているイランの支援を受けているフーシ派。最近では武装組織ハマスと戦闘しているイスラエルを狙ったと攻撃も行っている模様です。アメリカ国防総省報道官は11月16日会見を行いました。今回の撃墜についてミサイルはトーマス・ハドナーを直接狙ったものではないが、同艦の進路に向かって飛来し、極めて接近したので、撃墜の決断を下したと説明しました。つまり、直接狙われたわけではないのですが、危険性が高いと判断したので、撃墜したと弁明したわけです。となると、正当防衛と呼べるような行動ではありますが、飛んでくるミサイルを軍艦が撃ち落とすのは、武力行使に当たります。つまり、相応の法的根拠が必要になるのです。では、どのような根拠のもとに動いたのか、見てみましょう。そもそも、海外で活動中の軍艦が、飛んでくるミサイルを撃ち落とすというのは、無制限に認められる行為ではないということは、誰でもわかると思います。認めたら、とんでもないことになりますよね。全く無関係な方向に飛んでいったミサイルを、自分たちを狙っていたとこじつけて撃墜できることになるわけですから。戦争の火種をばらまくようなものです。事件が発生した中東地域担当のアメリカ中央軍は、ミサイル撃墜は、乗員の安全を守るための措置だったと声明を出しています。この言葉からは、艦艇を守るための自衛行動、つまり、自衛権に基づいた行動であったというニュアンスが伺えますね。ただし、アメリカ軍では、自衛権について二つに分けているそうです。一つは、国家に対する攻撃に対して行使する国家自衛、ナショナル・セルフ・ディフェンス。三つ目は、海外で活動するアメリカ軍や他国軍部隊への攻撃に対して行使する部隊自衛、ユニット・セルフ・ディフェンスなのです。二つのうち、今回の事例では、部隊自衛が関係してくると考えられます。部隊自衛とは、部隊の任務遂行などを妨害するような相手の武力行使を指す敵対行動や、武力行使の差し迫った脅威を指す敵対意図が存在する場合、部隊指揮官の命令に基づき行使されるものです。今回、部隊自衛が行使されたとすれば、ミサイル接近を敵対行動とみなして、撃ち落とすという決断を下したと言えましょう。ただし、前述のように、ミサイルは、トーマス・ハドナーに向かって飛来していたわけではないということがあります。
しかし、ミサイルが進路を変更する恐れがあるので、敵対意図と判断した可能性も考えられます。ところで、海自の護衛艦が、同じような状況に直面した場合、どういった対応ができるのでしょう？護衛艦が、自衛のため武器使用が許可される場合も確かにあるのですが、今回の事例では、武器等防護のための武器使用自衛隊法第95条が関わってくると思われます。くどい言い方だと何ともまどろっこしく感じますよね。要するに、国防、日本防衛のために必要な物的手段である護衛艦という武器を守ることで、日本の防衛力低下を防ぐという目的のために行う武器使用ということです。例えば、警戒監視にあたる護衛艦の乗員に、あらかじめ時間を守るための武器等防護の任務を付与したと仮定すると、回避などの手段でも避けられないと判断した場合、接近するミサイルを物理的に撃墜することができるのです。つまり、自分の武器を守るため、武器を使用してもいいよ、という法なんですね。ただし、今回のように、ミサイルが直接時間に向かっていない場合、撃ち落とすのは法的には難しいと思われます。ちなみに、この武器等防護のための武器使用には、地理的制限はありません。仮に台湾有事を警戒して、航行中の護衛艦に対艦ミサイルが飛来したという場合、これを撃墜することは可能ということです。日本のシーレーン、シーラインズ・オブ・コミュニケーションは長大です。ですから、危険海域は、航海だけでなく、南シナ海や東シナ海にも存在しているのです。シーレーンは、通称上、戦略上、重要な価値があり、有事には、確保すべき海上交通路のことですから、四方を海に囲まれている日本にとって重要ということはお分かりですよね。2023年12月現在、中東ガザは、依然として戦闘が止む気配はありません。ウクライナ戦争もです。そして、台湾周辺の海域が火薬庫になる可能性も否定できないのです。基本的にイージス艦ではない汎用護衛艦ムラサメ型は、蒸気のような状況を想定していないので、法的根拠以前の問題で、スペック的に弾道ミサイルへ対処することは不可能です。BMD 弾道ミサイル防衛対応のイージス艦なら、短距離弾道ミサイルの撃墜も可能でしょうが、対空ミサイルとしては、固艦防空用ミサイルしか持っていない、あけぼのでは無理です。それだけでなく、常時360度、全周囲を監視できるイージス艦と違って、あけぼのの対空レーダーは、一面を機械式に回転させるものですから、最低でも、マッハ3のスピードに達する短距離弾道ミサイルを捕捉は、できないのです。汎用護衛艦は海賊対策に派遣されているわけですから、弾道ミサイルまで対処しろというのは、どう考えても無理でしょうね。スパイ6ミサイルを搭載するとしても、イージス艦には搭載できますが、護衛艦になると新しく建造しなければならないのです。安くても、1隻400から500億円もする護衛艦、そこにミサイルを積むとなると、予算は、それで収まるはずはありません。風刺波が発射したとみられる対艦弾道ミサイルは、商船付近に着弾したとされます。中国の対艦弾道ミサイルを甘く見ていた日本にも衝撃が走ったことは間違いないでしょう。現時点で、イージス艦だけはミサイルに対応できるのですが、8隻しかありませんから、日本の領海すべてをカバーすることは無理です。実は、海上自衛隊は、対潜水艦に、長い間、力を注いでいたので、弾道ミサイル防衛に関しては、そこまで熱意はなかったようですが、こうやって、対艦弾道ミサイルの脅威が目前に迫ってくると、海自軍に対する脅威ともなり得ます。試験ですが、弾道ミサイル防衛軽視は誤りだったと思われます。ムラサメ型、高波型などが弾道ミサイル防衛に対処できないのは仕方ないのですが、同時目標対処数2機とは全くの論外なので、速やかな後継艦が必要という意見を聞きます。確かに高スペックではありますが、イージス艦を増やすとなると一隻4000億円ですから、この時勢では現実的ではありませんね。